です。急にお風呂シーン出てくんなよって思う方もいらっしゃると思うんですが、そうです。私はただいまお風呂におります。声すごい反響してるのかな？どうなんだろう。私普段はね、あんまりお風呂に入らない、嫌いなわけじゃないんですけど、食べるのがめんどくさくて。一人暮らしって本当に食べるのめんどくさくないですか？そうそう、食べてる時間があったらシャワー浴びれちゃうやって思うから、なんかあんまりお風呂沸かさないんですけど、明日はちょっと彼氏とデート、しかもお家デートじゃなくてちょっと出かけるっていう、ちょっとね気合い入れなきゃいけない日なので、ということで今日は気合い入れる日の前日の私の様子をお届けしたいと思います。なので、あくまでも気合いを入れる日なので、私毎日こんなことをやっておりません。本当に言っておきます。マジで毎日こんな美意識の高いことをやっていないので私的に明日はちょっと頑張ろうかなっていう日の前の日はこんな感じですっていうのをお届けしたいと思います。そう、今日はね本当は土曜日なんですけど、ちょっと夜仕事があったんですね。なので今仕事終わりでちょっと若干疲れております。だから疲れてるから余計ちょっとお風呂が気持ちいいってなるんですけど、今夜だからまだいいんですけど、もう朝起きるとかパンパンなんですよ。だからなんか基本的にむくみを取るためにお風呂に入ります。汗をかいてなんか代謝良くしてむくみを取ろう作戦ですね。どちらかというと汗をかく目的で入るから、基本的に最初にシャワーとかしないんですよ。なんか先に今クレンジングと体だけ洗ったんですけど、基本的にそう、頭はまだ洗わず汗かいてからもう一回シャワーとか全部もう一回洗い直して上がるっていうのが定番なので、いい感じに汗をかくまでちょっと30分ぐらいかな、割と YouTube でも見ながら長湯をしていきたいと思います。なんか最近個人的になんかいろんなスキンケアを試すのにハマり始めたんですよ。拍手なんか今までは全然もう何が目的みたいな感じだった美容液とかも結構いろいろ試し始めて、結構それが楽しくて、なのでね今日はね、いただき物ではあるんですけど、クレンジングはこれを使ってみたんですよ。デトスキンのグリーンティーのやつ、抹茶みたいなの、なんか見た目緑だし香りも結構お茶っぽくて、でもなんか嫌な匂いじゃなくてほんのりした香りだからすごいいい感じです。で今流した後もね、なんか個人的な感想としては結構しっかり油分とかも含めて落とされてる感じあるけど、なんか結構ねもっちりしてるから、なんか全部削り取るだけ削り取られてますみたいな感じというよりは、なんか落とすもの落としてでもちゃんともっちり感は保ってる感じの印象ですね、っていう急なスキンケアレポートでした。だいたいこういうね、これ気を入れる日だけは入浴剤入れるんですけど、今日はこれを入れてみたいと思います。聞いてバスのタイム、なんかサウナ的なやつだな。そう、自宅で整うサウナ気分で、だけど別にサウナが好きなわけじゃないんだけど、なんか汗かくのにはちょうど良さそうだから、ちょっとこれを入れて何分か待ってみたいと思います。ではまた後ほどお会いしましょう。はい、ということで30分が経ちました。見てごめんなさい、ちょっと汚いと思われるかもしれないけど汗がすんごい、もう分かんない、なんかいつも30分ぐらい経ったらだいぶ汗かくけど、これのせいかな、この入浴剤のせいかな、いつもよりも汗かいてる気がする。うお、ということでだいぶね十分使ったんじゃないかと思いますので、今からお風呂じゃない、今から、ね、シャワー浴びて洗い流して汗とかをね、で上がりたいと思います。はい、ではさよなら。はい、ということでお風呂上がりです。ちょっと暑すぎてドライヤーができないので、とりあえずスキンケアをやっていきます。で今日はね、さっき洗顔をデトスキンでやったので、こう化粧水もデトスキンでいきたいと思います。この化粧水さ、結構乳液っぽいっていうか、なんか見えるかな、白いし、こうなんていうの、水っぽくないっていうか、ちょっとクリームっぽいんだよね。そう、私化粧水とかを基本的にコットンで塗るっていうのがあんまり分かんない人なんで、基本的に手で塗っちゃいます。それが正しいのかどうかは分かってないです、ごめんなさい。でもこれなんか見た目結構重たく見えるけど結構軽いですね。さっぱりだけどしっとり、重たい感じではない。であと同じくデトスキンのクリームです。なんかあれですよね、スキンケアって結構香りがあるものがあるから、なんか香りがあるものって結構こう同じブランドでシリーズで使わないと、なんか匂いと匂い混ざっちゃってっていうのありますよね。
なんかね、本当に昔はね、特にクリームとか本当に好きじゃなかったんですけど、最近なんか本当にお風呂上がるたんびに乾燥が気になるんですよね。本当になんか化粧水とかつけないで寝ちゃった日とか結構後悔するので、なんかスキンケアはデート前とか関係なくずっとやってます。やばい、なんか意識高めみたいになっちゃったよ。でトスキーはね、結構クリームは重たいんですよね。だからなんかのっけた後結構なんかぺったりする感じだから、結構保湿って感じはするけど、なんかこのぺったり感が嫌いな人はもしかしたらあんま合わないかもしれない。なんかね、香りはこれ何の香りなんだろう、フローラル、何これ書いてあるかな、ハングルで読めんかった、ちょっとなんかの香りです。ちょっと女の子っぽい香りって言ったけど、はい、とりあえずこんな感じで保湿完了でございます。てれん。てことでドライヤーが終わりました。最近さ、こう髪の毛をこうブリーチしたせいかすごいパッサパサになっちゃうんですよ。だから今日はもうトリートメントとリンスをめっちゃ多くしたので、だいぶ調子が良いです。どうせねこれね、また明日の朝起きたらパッサパサになってんだよな。もうあとはちょっとだけなんですけど、この後パックしてネイルをします。はい、ってことで今日はパックはこれを使います。シカです。今思ったけどめっちゃ韓国コスメだね。別に韓国コスメにめっちゃこだわりがあるわけでは正直ないです。たまたま持っているのがこれっていうだけで。でこのパックをしてる間に、普段はねネイルって言ってもあの足の方ね、指はもうあのネイルサロンでってもらってるから足のペディキュアだけ塗るんですけど、今日はさっき見た感じなんかあんまり問題なかったから今日はもうパックだけにします。クリームとか基本的にさっきのスキンケアで結構保湿されてる感じあるから、あんまりそんなパックは重たいやつはいらなくて、冷た冷た。そうだからこのシカのやつは結構こう軽いというか、がひたひたにはなるけどこうベトベト感とか少なくて、なんか結構仕上がりがさっぱりで香りもさっぱりなんで結構気に入ってます。あ、うめ、よっしゃ、いた。本当はねもうさっきのスキンケア終わったしてんで、いつもはメガネに変えてるんですけど、今日はちょっと撮影用でコンタクトのままでおります。でだからさっきも言ったように、普段はこのパックしてる間にこのこれね、ここでこうやってペディキュア塗ったりとか、あとはおうちデートの時は結構もう掃除してます。別に彼は汚くていいよって言うけど、なんか私が汚いのが嫌で、なんかあんまり部屋が散らかることはないんだけど、やっぱ埃とかが気になるからこのうちに掃除します。でも意外とおうちのが気使うかな。なんか家来る時はちゃんとこういう枕カバーとかも絶対洗っとくし、なんかほら映画見てる時にグダーってなって枕使うかもとか思うと、そう私のよだれまみれなの嫌や。だからそう枕洗ったりとか、まあ、あとは家でも外でも当日にヘアミストをつけるぐらいですかね。なんか柔軟剤の匂い結構服が強いんで、あがも香水つけないんだけど、あの白のヘアミストだけシュシュシュってつけていくぐらいかな。でもそんな感じです。本当は多分、もっと美意識高い人はこの間にこういうのやるんでしょ、こういうのこういう足のマッサージとかさ、なんかこうやつこういう顔のマッサージとかやるんでしょうけど、私はあんまりマッサージ系はめんどくさくてやらないです、ごめんなさい。さあさっきお風呂入ったのもあるから絶対こうむくみとかね効くんだろうけど、ちょっとねマッサージをやるのはねめんどくさいんだよね、こういうの。なんかあんまり気持ちいいとも思わないし、なんか楽しいとも思わないし、そうただただなんかしんどいだけなので、あんまり自分が楽しくないケアはできない派なのであんまりやらないです。そう、それで言うとね、逆にスキンケアはハマったのよ、意外と。多少は気合い入れるけど、そこまで気合い入れないかもですね。そもそも付き合う前から動画を見られてたから、付き合う前からもう寝起きのパンパンな顔とか見られてるわけなんですよ、動画の。って思ったらなんかね、ちょっとそこまで気にしなくなっちゃった。良くないことなのかいいことなのかわかんないけど、かといってね、まあもちろん完全に女をなくしたいわけでもないので、まあそれなりになんか自分の中でこれだけは頑張りたいなってことはやろうと思ってます。でもそう、正直そこまでめっちゃやってるわけじゃないから、なんかもっと本気でこうなんか手入れしたいみたいな人は、他の美容系 YouTuber さんとか多分めっちゃガチで出してる人とかいるんで、そっちを参考にした方がいいかなと思います。もう本当彼が気づいてるのかもわかんないしね、気休めてたけど
なんか一応ゆるっとね、自分のテンションを上げるためみたいな、自分の意識をちょっと保ってるためにやってることみたいな感じでした。なんか私は基本的にこうトーク系メインのチャンネルだから、あんまりこう美容品とか化粧品とかあんまり紹介しないんですけど、実は結構いろいろ試してたりはして、結構お気に入りとかもあるので、なんかそういうのはね、こう例えば Get Ready With Me とかこういう動画の時に、なんかこれおすすめだよとかいうのはちょこちょここう載せていければいいのかなって思います。なんか雑談してたらいい感じに時間が経ちましたので撮りましょうか。いきます。テロリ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 ロテッカテカすごくない？見て、なんかもう映せるやん、なんかもう鏡みたいになってるよ、ほらほらほらでもなんかすごいテッカテカだけどね、これもなんかパッと見でのテッカテカほどそんなね、なんか油ぎっしとか重たい感じはしないんで、いい感じです。これちょっと多分あと3分ぐらい放置したらいい感じに肌に馴染んでくれると思うので、あともうちょっとこれで放置して寝たいと思います。本当はね、今結構夜遅くて夕飯も食べてないのでお腹も空いているところなんですが、そう今食べたら本当に明日の朝顔パンパンなんですよ。もう本当にパンパンだから、そう今食べずに、食べるなら明日の朝食べようかなっていう感じですね。明日がデートじゃなかったら絶対今食べてる、今食べてるけど明日はデートだから今日は食べないで、ちょっとね、一緒に断食しよう、頑張ろう明日の朝までは、うん、はい、あやばいやばい、ここから起きれなくなったやばい、もう今日ね、意外と疲労溜まってるからさ、こうやってちょっとだらけちゃうと立てなくなるんだよね。わかる、あのお風呂入んなきゃって思うときにさ、こういう状態になっちゃうと一生お風呂行けないみたいな。よいしょ、はいはい、ということでね、本日も割とゆるゆる動画だったんですけれども、ご視聴いただきありがとうございました。今日は割とスキンケアメインの動画になったかなって感じだったんですけど、私は基本的に保湿、乾燥が気になるんで保湿メインだけど、あんまりこうベタベタしすぎない、重たすぎないっていうのを結構中心で使ってるかなって感じですかね。あとは私はなんか敏感肌ではないんですけど、なんかそこまで刺激的な成分とか強すぎるのはやめてます。なんかすごい効果強すぎるとかだと逆に肌なんか刺激されちゃうんで、ぐらいかな。実はね、もう11時半とかなんですよ、夜の。だから明日に備えて寝たいと思います。はい、うん、まあなんか私のこの動画、まあ、参考にしてもらうのもまあそうだけど、どちらかというと、あこの人はこういう風に過ごしてるのねみたいな感じで、なんか観察用みたいな感じで見てもらえればいいかなと思います。はい、ということでね、本日もご視聴ありがとうございました。もし今日の動画がいいなと思ってくださった方は、ぜひチャンネル登録、コメント及び高評価、また Twitter、Instagram 及びサブアカウントのフォローもぜひよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。